日曜日のオレンジ公演当たりました。初公演だった。すごい、初日だ。私は立てる。すごい楽しみにしてます。私も教えてください、うちはどれか、どこにいるか。なんか番号さ、なんかみんな隠すやん。番号って言っちゃいかんの、あれって。言っちゃいかんかったらさ、インスタで教えてくれたら誰にもバレないので、インスタとかで僕はここにいますって教えてください。あとすごく嬉しいのが、座席表と一緒に送ってくれると嬉しいです。あの番号ね、わかんない、自分じゃどこなのか、何番がどこか。だから座席表と一緒にここですって言ってくれるとめっちゃありがたい。したらもう出た瞬間にどこいるかわかるから。そうですね、あのもうレスしか欲しくないですって人はもう絶対送ってください。あのそれをしないのにレスが来なかったって怒んのやめてください。難しいんだよ、今マスクしてるじゃないですか、顔がねここしか見えないの。だからね、判別が難しいんですよ。誰かまでがちょっとよくわかんない時があるんだよね。うちわだよ、私もみんなの顔うちわだと思ってるから。みんなの顔がうちわ、間違えました、それでした。みんなのうちわが顔、みんなの顔がうちわはちょっと意味がわからなかった。うちわが顔なの、もううちわで判別してるの誰か。なんかマジね、もううちわめちゃめちゃ私に送ってください。ちゃんとうちわ持ってきてくれるよって人は、うちわとかねボードとかあるよって人は持ってきて、それをね私に見せてくれると、あ、このうちわが〇〇さんかってこうわかるしね。座席まであるともう見た瞬間、出た瞬間にパッて見たら、ああれだなってすぐわかるので、お願いします。あとはなんか最近あれなくなったよな、なんか推し祭みたいな、おっさんって名称だったかは知らないけど、あのそういうのあんまないよな。オレンジの時は大体みんなオレンジ色振ってますね。ダメなのかな、別にいいんだったらさ、それ OK なんだったらもう別に白とか振ってくれればつけやすいです。手が乾燥してる。リルトさん、チュロスありがとうございます。ニコラスさんもチュロスありがとうございます。ポップコーンもたくさんありがとうございます。トヨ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 さん、かわいい、ありがとうございます。ネコキャットさん、風船、クマの風船ありがとうございます。クマのポップコーンもありがとうございます。上手か下手かじゃ分かりづらい。いや、下手か上手かでもいいですよ。まあ何番って分かったらもっともっと分かりやすいけどって感じ。別に全然、まあ、教えてくれるだけでありがてです。でもさ、当たり前だけどさ、ライトがさ基本こっちに向かってついてるのね、ステージに向かって。だからさ、マジあの暗いのよ客席って意外と。だから私はもう 0.5 秒くらい客席が明るくなった瞬間にパッて全部見て、どこに何があるか頑張って把握して特技、一瞬客席が明るくなった瞬間にうちわを探すことめっちゃ嬉しいのが、なんかなんとかですかとか、盛り上がりますかとか言ったら、こうみんなの反応をさ見せるためにさ、照明さんがさみんなのこと照らしてくれるんですよ。もうその瞬間に全部見てる。もうみんなの反応とかじゃなくてみんなのうちわ見てます、いつも必死で探してる。どこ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 、何が何が何がなんだ、どれが誰だ、誰が誰だって頑張って見てるの努力なんですね。おもろいやろ。パンチョリーナさん、クマさんのポップコーンありがとうございます。周りがチームカラーの中でお尻を振ってるのあれなんで、アンコールと控えてる。最近なんかそうなったよね、今さ七色公園だからそんな感じなのかもしれない。猫キャットさん、はいチーズ、イエイありがとうございます。ボサボサやけどね髪の毛、スピンやし、私スピンだと眉毛ないんだよね、恥ずかしいから隠します眉毛ないんだな、なんかね消えました眉毛消えちゃいました。私なんか化粧しないとめっちゃ顔薄いねん、なんか、まあ、今は目も開いてないし半分しか目開けてない、今ずっと目普通に開けたらここまであるけど、今ずっとこれくらいしか見開いてないめっちゃやばい。私本当にさ、何、化粧したらさ気合入るんだけどさ、化粧しなかったらさ気合入らんねん。マスク大きいですね。マスクってこれが普通サイズじゃない？
違うかな、もっと低くなるよ、大きくしようと思えば。普通だと思うよ。え、こんなもんじゃない、マスクって。マスクってさ、なんかサイズ感の正解わからんねんけど。いや、多分こんなもんだと思います。でも私あれです、あのちっちゃいサイズとかじゃないのを使ってると思う。普通サイズのやつを使ってると思う、知らないけど、ね、私はちっちゃいマスクをつけて普通だと思います。わかんないです、マスクの大きさの正解。でもさ、なんかさ、マスクここまでしかないマスクあるじゃないですか、横幅がなんかあるやん、そのなんかこうどちらかというと正方形に近いタイプ。私ここまで欲しいんだけど、マスク横が。あの顔を覆い隠したいのね、だからね、うん、私のマスクを購入する時の選ぶ手段はもうこの横の長さがどれだけでかいかを見て、さては別になんかもうどうでもいい、どこまで覆えばいいのか分からんし、なんかこの横長タイプが一番好きですね。でも最近さ、なんかすごいめちゃめちゃでかいさマスクつけてる女の子多くない？なんか分かんないけど、あれ顔ちっちゃく見えるのかな、顔がちっちゃいから顔がちっちゃく見えるのか、その小顔効果があるのか知らんけど、なんかもうめちゃめちゃでかいさマスクつけてる子多くてさ、なんか邪魔じゃないんかな、どこも。ここら辺にたまったら邪魔そうだしさ、白いと膨張するから顔でかく見えそうなもんやけど、どうなんやろうね、めちゃめちゃ顔がちっちゃいのかもしんない、そういう子たちって。ゆかりんさん、かわいい、ありがとうございます。レオくんもとさん、最高、ありがとうございます。ふにゃふにゃしちゃうんですね。でもキリッとしてできますけど、ちょっと夜だし、私化粧、私風呂入ったらもうダメです、なんかもうふにゃふにゃになっちゃう、はいってなっちゃいますね。レオくん、おとさん、最高、ありがとうございます。伊藤ごまさん、ポップコーン、ありがとうございます。猫キャットさんも、ポップコーン、ありがとうございます。なんかな、今日な、めっちゃさ面白いことめっちゃあって、同期じゃなくて友達なんですけど、今日面白かったのは友達に会ったんですけど、めっちゃ面白くて、もうなんか本当に私ゲラなんですよ多分本当は、なんですけど今日もう私のゲラがもう発揮されてしまって、もう笑いが止まんなくて、後半マジで苦しかったです。なんかもう笑いすぎて痰が絡んだ、汚い話、なんかもう咳が止まんなくなっちゃって笑いすぎて、めっちゃ面白かった、ずっと面白いんです。ああ、その友達面白いんですよ、めっちゃ面白かった、本当にやばい、マジで、なんかどんな無茶ぶりしてもマジで答えてくれてさ、それがめっちゃ面白いの。ゆかりんさん、チュロスありがとうございます。もう一回やってって言ったらやってくれるし。でも超楽しかったです、今日はマジでやばかった、本当に笑いが止まらなくなったくらい。めっちゃずっと笑ってた、だから今日はすごいテンション高くて疲れちまいました。そしてその後用事済まして家帰って寝た、最高。イシプーさん、最高、ありがとうございます。ダサポーズ。ビーバップダンツさん、ポップコーン、ありがとうございます。そう、でもなんかいいよなって思いました、笑えるのはいいことだよねって、面白いなっていうのがね毎日あるといいなと思ったんですけど、もうダメ、今日のことを思い出すだけだと1週間は思い出し笑いができるくらい笑いました。なんかね、あれ知ってもらって、なんか友達がなんか何人か出てくるんですけど、友達 A が、あのなんかすごいメイちゃん、トトロのメイちゃんのモノマネができるみたいなことを行ってやってよって言ったんですよ。そしたらそこにこう別のね子がねやってきて、そしたらなんとなくの感じでめいちゃんのモノマネしてってさやってくれたんだけど、全然似てないのマジで。なんか苔が生えためいちゃんみたいな感じで、それがめっちゃ面白くて、しかもさ、めいちゃんのモノマネどこでやるのって、めいちゃんのモノマネできるんだって、大体さなんか、あなたトトロって言うのとかのところ言うやんか。でもさ、お姉ちゃんのバカをさ言ってくれたのね。で、いやそこなんだねみたいな感じで、まあ、それで盛り上がったんですけど、その後にその、まあ、3人くらい登場人物がおんねんけど、その3人目くらいの子が、あなたトトロっていうのねが上手だったから、で後から来てくれた子が、
なんかトトロのモノマネできるみたいなこと言い出して突然。だからじゃあやってよっつってやったんだけど、めっちゃそれもあのさ、なんかわかる、あなた名前なんていうの、あのトトロ、あなたトトロっていうのねっていうこうくだりをねやってもらったわけよ。もうそれがめっちゃ面白くて、私はずっと笑ってました。他にもいっぱいあったんだけど、なんか言語化できるのがここら辺くらいしかない。でもさ、そういうのってさ、なんかその場にいた人しか面白くなくない？別に今聞いても何もわからんやろ、別に面白くないよなあんなに面白かったのにそれを説明する語彙力がないのが悔しいけど、めっちゃ面白かったの。でも本当に、ネコキャットさんポップコーンありがとうございます。孔明さん、クマさんの風船ありがとうございます。ポップコーンもありがとうございます。クマさんの、孔明さん最高ありがとうございます。めっちゃ面白かったんだけど伝わんないよ伝わってないよ。ピエンピエンヘタッピさん、クマのポップコーンありがとうございます、伝わってないよな、ショック。コウメさん、チロスありがとうございます。とタッピさん、ハイチーズいい。ここスクショしても絶対可愛くないけど、まあ、ありがとうございます。ハイチーズいい。私ハイチーズって言ったらちゃんと一回からポーズを取ってやるからな取ってやってやるよ。でも全部私ハイチーズって言ったらピースこれしかできん、ポーズ一個しか思いつかないタッピーさんポップコーンありがとうございます。ポーズのバリエーションのなさが目立っちまいますね。全然思いつかない。私なんか写真撮るときいつもピースなんだけどどうやったらバリエーション増えるの。でもさ、ハイチーズとか友達とかと写真撮るときにさ、めっちゃキメキメのさ、なんか生写みたいなポーズしてもなんかおかしいやん普通に。どうしたみたいな、落ち着こうか一回ってなるやん。だからさ、どうしたらいいのかわからんねんけど、いくらなんでも。どうしたらいいみたいな、さすがにどうしたらいいかななるよね。アルバム13で追加します。あ、そうなんです。今ねまたね応募が始まったんですよね。なんか最近 LINE 来ないんだけど、私来てたわ、ごめんなさい、全然来てました。そう、今13時受付で15時受付まであります。ぜひまた明日の朝くらいにツイートしますね。任せてください、ちゃんとツイートしておきますね。ぜひ会いに来てください。141日、141日、すぐまたすぐピース141日です。サンドバイスの日。猫キャットさん拍手ありがとうございます。ここなんだっけ、ポップコーンもありがとうございます。ニコラスさんも拍手ありがとうございます。ハイチーズありがとうございます。えい、ありがとうございます皆さん。なんかまだ15分経ってなかったんだ、もっと経ったかと思った。なんかいっぱい話すつもりになってたわ私今。ああ、マスクって息しづらいよね。あ、めっちゃ目に入った。うん、よしよし、今日マジでめちゃめちゃ寝た。3、4時間くらい寝た。寝すぎかな、ね、寝すぎかにゃ。
でもなんかもう満足するくらい寝ました。幸幸せすぎるよね。やっぱ結局ね、昼寝が一番幸せだと思うんですよ、私的には。幸せなものランキングをつけてたらトップクラスにいるのが昼寝だと思います。昼寝、あーでもなんか美味しいもの食べてる時も幸せだし、私結構幸せだなと思うことめっちゃ多いわ。最高。痛い痛いっていうかさ、めっちゃさ、私服欲しくって、またなんかもう毎日服欲しいなって思ってんねんけど、まだね服が欲しいの私。でもさ今月さ、すごいなんか私なんかちょっと分かんないけどいっぱい物買ったらしくて、ちょっとピンチなんだよね。全然服買えないんだ。だから我慢してんの。早く時が過ぎ去ってほしいと思ってる毎日。明日になったらさ、もう12月になってないかなと思うくらいさ、時が過ぎ去るのを待ってるんやけど、意外と過ぎ去らんよな私の物欲をね。今はもう無理やり抑え込んでます。必死に頑張れ頑張れって、なんか毎日服がないって思ってるのにさ、でも本当に分からへん、なんで私はこんなに服がないんやろうと思って。だから最近はあんま見ないようにしてるんですけど、でも服欲しくなっちゃうんだ。まだでもダメなの、もう私はピンチなんだ今月は。ピンチピンチピンチ。なんかすごいオレンジ色になったの世界が。おお、オレンジ色に。あ、すごくない、あれ、あなたの。そうなんですね。だから今月はもう洋服は買いません。悲しいけど、悲しいけど我慢です。ピエンピエン。悲しいですけど我慢しようと思います。えらい。なんかね、予約販売みたいなのをね買っちゃいました。いっぱい原因がそれにもあるかなって感じ。ちょっと高いけど買っちゃおうみたいなことをねやりすぎました。はい、申し訳ない。ピオ欲しかった。ピオね、いつ届くんだろう、これいつ届くの、いつ届くの。12月中旬だ。まだまだ先だな。これはいつ届くの。12月上旬。早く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 来てくれ。ヘタッピさんかわいい、ありがとうございます。ポップアップは1週間くらいしたら届くって言われた。あの予約販売してみて、お取り寄せみたいなしたやつは1週間2週間、うーん、くらいで届くはずだから、それはちょっといつ届くか私知らないな。いつ来るんやろ。1個買えなかったんだよね、人気で。私は今は別のやつも買ったの。今月っていうか先月末くらい買ってんか。したらさ、それもさ12月経ってくるの。あー、早く来てくれー、早く来てくれー、待っておる。これだな、いつぐらいなんだろうこれ、ちょっと知らないな。ちょっと分かんないんですけど、まあいつか来ると思います。そう、自分へのクリスマスプレゼントかな。違いますね、自分にクリスマスプレゼント買ったことないです、私今まで一回も。普通に買ったら12月中旬だっただけ。届くのが、
あんまね自分に誕生日プレゼントも買ったことないし、そういうのあんましたことないです。普通に自分のものを買うことあるけど、自分にこれはこうご褒美だみたいな気持ちで物を買うことは私あんまないから、なんかまあちょっと頑張んないと買えないやつは普通に貯金して買います現実的、先取りじゃない、全部貯金して買います。だ最近はアマゾンのもしなくなったな、あんま買わないですね。そんなになんかお高いブランドものとかはあんま買わないです。欲しいもなんだけど貯金してます。それもえらーい、マジ現実的、貯金して買う派です。そう、でも本当に私あんまね、なんかめっちゃ高いものに対してあんま欲しいなって思うことないんですよ。だからそういう面で良かったかもしれない、自分の好みがそこまで。でまあでも年を取ったらさ、またね状況が変わったら好みも変わるかもしれんけど、今のね的にはそんなでもないので。日曜日のオレンジコーナー当たったよ、楽しみにしてね。え、嬉しい、ありがとうございます。ワクワク、公園まず楽しいよな。ハピネス、ハピネス、イエローだっけな、多分イエローオレンジとかだった気がします。ちょっとごめんなさい、今適当に言いました。多分合ってるんだけど、まあ合ってるでしょうきっと、知らないけど。ピンクでした。イエローは別の人がやってる。お客様はピンクとオレンジでやるんだね。ピンクだったら主人になれなくて心を飾るのになんかちなもくねいる。ピンクだったらときめきはときめきのまま飲み咲く花であれる。なんだこれ、あ、赤座の細麺さん、バラありがとうございますと、欲しいものは欲しいも買えばいいやん欲しいも買えないほど困ってないでしょさすがに、多分買えばいいやん。まあ今はスーパーとかに行ってんのかな。え、買ったことないんだけど、欲しいもって美味しいの。はい、ねねさんの生誕祭です。まあ見たらね書いてあるんですけどね。私も詩人大好き、制服の目だったら詩人が一番好きかな。1曲目って感じするよな。振りも可愛いし、なんか暑いけどコートも可愛いし。何が好きかな、でも結構何でも好きかも。あー、あれも好き、すいません、メーカーイス、あれも好きとか言いながらメーカーイス、仲間のとかも好き、楽しいんだよね、バイバイできるし。でもね、なんか公演曲好きな曲多いんですよ私。リセットも好きだし、リセットはね、オープニングが一番好きかな、楽しい。でもそれで言うとさ、ノープラってさ、なんか変わってる曲多いよなノープラ変わってる曲めっちゃ多くない、なんかトモヨは普通の曲やん、
脳内パラダイスがもう結構なんかさ、どうしたのかなみたいな。あの友達とさ初めてカラオケに行った時に歌える曲が少ないよな。ちょっと気まずくなるよな。脳内パラダイス歌詞考えたら結構普通にやばい方の歌詞歌うよな、あの曲って。変わってるなって思います全体的に転校生はなんか結構まあ可愛い曲やけどさ、振りとか結構すごいし、そうなんかノーパラね、頭ブロックの数が少ないんですよ。なんかもうアンコールが重たい、マジでアンコールが重たい、おかしい、もう量曲数が多すぎる。アンコール突然メドレーだからね、2曲目が結構アンコール重ため怖いな気がします。ノーパラちゃんはオーナイパーラダイスパッパッパーやろ。それにさあれも中盤曲もさ3曲とバラードって感じやんか。でもさ2曲しかないよな。ノーホテルかイヘヘイヘイ、わ懐かしい、扉を開けりゃいつも客席は別世界、デビューをし一つするだけでなんかなんだかなんとかかかかかかか全然覚えてない。ちゃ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 、今夜だけでも踊り子たちと楽しい夢を見ていてちょうだい。のおてるかいへへいへい、のおてるかいへへいへい、懐かしい。チャラチャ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 、じゃあなんだっけ、噂のシアターパイレーツ、チャラチャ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 ラチャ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 みたいなあったよな。あれマジで羨ましかったよ、どっか行く人が。だってすごい疲れるんだもん、めっちゃさ足バリ上げるしさ、いいなと思って、行かんでよ一緒に踊ろうやっていつも思ったまったそうでさ、最後の方はさ前半後半 MC ができたけどさ、それまではさ MC もなくてさ、もう鬼の早替えをもうはぁはぁって言いながらさ、あの廊下もう出してさ、ごめん通してとか言って、もうこんなの大戦争起きちゃった。でさいつもさめっちゃ急いで言ったらさ、楓がさ、楓先に吐けるからけど2番から出るので、だから楓がめっちゃ暇そうなところに立ててはぁって、私がもうサビが終わるぐらいにこうやってはぁはぁはぁってこうつくやんか。そら楓がお疲れっつって前髪直してくれてた、いつもマジおもろい。あ懐かしいわ。そうでも好きなんで、私シアターパイレットめっちゃ好きで、なんか超疲れんのあの曲、やっぱり、ね、飛ぶ曲はね疲れるんですよ。やっぱ飛ぶのってすごい疲れるから、縄跳びとか疲れるやん、そんな感じで、ね、結構疲れるんですよ全身、浮いたり下いたりとかするやんか、だから疲れるんですけど楽しいんですよね。だからこそあと最後にラインダンスみたいなのしてさ、なんか足も上げなあかんしさ、結構頑張んなきゃいけない曲なんですよね、気合しか。まあでもね、そんなこと言ったって一番疲れるのやっぱアンコールなんですよ。この石マジでやばかったな、この石。みんなと目合った時、みんなと目合った瞬間だけ目に光が入ってんの、パッ、よかった元気だっつって顔見た時に思ってた、いつも大丈夫かな、あ大丈夫だ、大丈夫かな、あ大丈夫だ、よかったよかったみたいな。楽しかった、めっちゃきつかったけど、私ノープラ終わった後いつも、ね、全身筋肉痛で、次の日布団からあの起きるの時間かかるんですよ。で結構私その日のうちにあの疲れちゃうタイプなのね。
筋肉痛とか出てきちゃうタイプだから、夜眠るときに布団に上がれないんですよ。足上げられなくて、ずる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 引きずりながら布団にのそのそ上がってって寝てましたね。とかあとはあれですかね、枕を積んで足上げて寝てました。毎回殺しの熱量強かったな。もう私も感じてました。みんなのもうボルテージもすごい上がっててさ、だから皆さんのなんか熱気とか、一回やったっけ配信限定これ、あの時はもっときつかった。なんかみんながいるとさ、みんなのテンションがこう上がってくれるからさ、やる気出んねんけど、誰もいないとマジでなんかちょっと気まずいみたいな、どうしよう待って、結構疲れましたね。なんかね、やっぱね、本番はそんなに疲れないんですよ。終わったら後がめっちゃ疲れる。終わった後、はけた後、リハ一番疲れる。なんか本番は人がいると全然あんま疲れないですね。元気出ます、頑張ろうって思うから、頑張ろうって出ましたね。もうめっちゃ暑いもんね。チャチャチャララララ、チャチャチャーン。私がちゃちゃちゃんときいつもなんかはぁはぁってなるのがなんか嫌で恥ずかしいから、だからいつも息止めてた。謎こだわり。ちゃちゃちゃららら、ちゃらちゃのときずっと息止めて、こう体がはぁってなんないようにして、終わった後に MC とかに行ったりとかするやんか、ありがとうございますってときにはぁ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 って息整えてました。謎のこだわりしてました。変わってます。懐かしい。でも私あれが好きだった、もう花チレも大好きで、でも花チレはね、愛理が絶対一番好きなんですよ。花チレのこと、花チレ大好きだったし、メドレーも楽しかったですね。シンデレラは騙されない、ああいう曲好きなの、ちょっと変わってる曲なので楽しかったです。でもアンコール前は私リノと一緒に待機してるんですけど、いつもでなんかリノがさ、すごいタイミングが下手だったのね、ずっと昔この鼻血で出てく時の、だから私がカーテン開けてました、ずっと。実はあれ、私がカーテン開けてリノが出る、私が出るみたいな感じや。マジ懐かしい。早く着きすぎちゃって一泊あれなんかうちら早くねみたいなこともあったし、遅く着いちゃってあれなんかうちら遅くねみたいなこともありましたね。めっちゃ懐かしい。2人で例えばディズニーに行く予定がある時とかあるんですよ、時々。このしたらもうで、ディズニー前最後の公演だったりするとアンコールで待ってる時にいるのと、これが終わったらディズニーに行くよって、ディズニーでめっちゃ楽しむために今日めっちゃ頑張ろうみたいな、全然先なんだよ、1週間後とかなんだけど、そういうこと言いながら公演やったりとかしたし、めっちゃ気入れてました。ねえ、いつも着替えが私の方が早くて、リノが今日は絶対リノが早いと思ったのにとか言いながら着てましたね。私めっちゃ早いんですよ、超早くて、みんながアンコールってこうまだいっぱい言ってるじゃないですか、ずっと私アンコールアンコールって言ってた。みんながずっとアンコールじゃなくてアンコ売ってるようにしか聞こえなくて、アンコ売るって一緒に言ってたみんなとで待ってました、みんなが帰ってくるの。でもさ、みんなさ、アンコールの間にさ、こうお手洗い休憩とか行くじゃないですか。そしたらさ、みんな途中からさ入る人がさ気まずみたいな感じでこう入ってくるのが見えんのよ、時々。面白い、あ意外と早かったねみたいな、なんでね、みんなが帰ってくるからさ、あれ難しいよな、私ああいう時ってさ、なんかどうしたらいいか分からなくなっちゃいそう、気まずいよな、いつ行けばいいんですかみたいな、
もう来ますか、まだ来ませんかみたいなあるやん。タイミングわかんないね。時間が来ましたらいいけどさ、何分からアンコールが始まりますって来ましたらさ、みんなも考えやすいけどさ、わからん、こっちの準備のあれだからさ、でこっちもさこう急いでるわけよ、早く1秒でも早く出てかないとみたいな。みんなお互いにちょっと空気読みしてる感じあるよな。あとさ、本編には間に合わなかったけどアンコールだけ来ましたみたいな人とかおるんよ。でさ、なんかあれ、なんか人おらんなみたいな言う時にさ、最初さ誰もおらんかった席にさアンコール開けたくらいからさ、人がするってこういる時にさ、おい遅刻してんねんと思っていつも見てましたね。めっちゃ気になっちゃう、途中からでも来てくれたんだって。ありがたいんやけどさ、めっちゃ面白いね。いや面白いって言ったら悪いよな、頑張って来てくれたのに。でもなんかやっぱ面白いね。なんかこうバレギャラみたいな顔してさ座ってるのよ、バレてんのよ、めちゃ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 バレてんのよ。ああ懐かしいな、まあ、今でも全然バレてますからね。ふふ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 ふ、お腹すいたな、お腹すいたな。なんで私って毎日配信してるとお腹がすくんだろう、はてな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 、お腹がすきました。今、あ、じゃあ皆さんにクイズです。まだ時間あるかな、大丈夫だ。みんなにクイズ、私の今一番食べたいもの当ててください。私も決めてます、ちゃんと答えを変えたりしない、当ててください。私の今一番食べたいもの、いけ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 、当たるかな当たるかな。たこ焼き、チーズケーキ、ピザ、餃子、ラーメン、オムライス、餃子、おにぎり。餃子人気やな、なんか。なんだなんだ、餃子が人気だぞ。おにぎり、唐揚げ。ふむふむ。ね、実はね、この中にも惜しいものがあります、一つ。一個めっちゃ惜しい。あ、そっちじゃないねってやつがあります。なんだ。何が食べたいんでしょうか、私は今。はぁ。漁業って書いてるの、ハンバーガー、春巻き、うーん、お好み焼き、ピンポンピンポンピンポン、すごい、お好み焼き2人も出てきた、すごい、お好み焼きです。お好み焼き食べたいんです、今すっごい。チュロス、あ、チュロスもちょっと食べたい、さっき食べたかった。やっぱチュロス見てるときはチュロス食べたかったけど、今はお好み焼きが一番食べたいです。すごい、そうなんですよ、お好み焼きめっちゃ食べたいな。お好み焼きかもんじゃが食べたいね、そっち系、粉物系が食べたいです。います、あー食べたいよ。昔はさ、コアの上にあったんだよ、そういうお好み焼き屋さんみたいなやつが、あ、もんじゃ焼き屋さんかな、あそこなんでよく行ったんだけど、あのコアがあのいなくなっちゃったので、行けなくなっちゃって、懐かしいな、昔よく行ってました、ね、私最低な女なので、私普通にあのもんじゃ焼きお箸で食べるしソースとかかけんねん。我が家の気持ちわかるかも。おお、一心伝心してますか。そう、でも最初にたこ焼きってきたからびっくりした、え、めっちゃ近いやんと思って、これ当てられてしまおうかと思ったけど、食べたいね。そう、もんじゃ焼きにソースかけちゃうし、マヨネーズなんかけちゃう、最低な女だと自覚しています、ごめんなさい、もんじゃ焼き屋さんへ。
出汁がね入ってるからさ、多分本当はつけなくていいんですけど、私どうしてもつけたくてつけちゃうんですよね。でもお店の人にすいません、ソースとマヨネーズもらえますかって言うと、あ、もんじゃ焼きはもともと味付けがってなこと言われるんです。あ、そうなんですけどすいませんってお願いしてますね。最低、マジ絶対食べに行かないでほしい、もんじゃ焼き。でも昔はちょっと前にいぶきとりのと3人で東京行った時に食べました。もんじゃ焼きかな、渋谷かなんかのもんじゃ焼き屋さんあるやんか、あそこ行って食べた。美味しかったね、3人で行ったんだけどさ、あれもすごい美味しかったです。盛り上がりましたね。ブーちゃんに東京を案内していたうちらが。今食べたいのは関西風かな。でもあの下町とかのなんだっけ月島だっけ、もんじゃ焼きが有名な場所っての、なんかこう本場のやつ食べたいですね。月島なんかね、私の友達やってるらしいんだけど、お店知らないんだ、そこまで仲良くなかった。そう、月島でなんかやってるみたいな、え、本当なのかな、噂かな、どっちなんだろう、知らないけど行きたいです。ぜひサービスしてくれ僕の友達。頼んだよ友人よ。あ、58分だ。ランキング読みます。13位おたまるさしこさん、ありがとうございます。12位リルトさん、ありがとうございます。11位ヘタッピさん、ありがとうございます。10位マーサンさん、ありがとうございます。9位ダーさん、ありがとうございます。8位トーグマさん、ありがとうございます。7位白熊さん、ありがとうございます。6位博多の細麺さん、ありがとうございます。5位西プーさん、ありがとうございます。4位ゆかりんさん、ありがとうございます。3位コンメイさん、ありがとうございます。2位ニコラスさん、ありがとうございます。1位ネコキャットさん、ありがとうございます。サンキューみんな、今日もありがとうございました。コメントとかギフトとかアイテムとか、チロスもありがとうございます。チロスはなんかチャレンジで手に入るので、ぜひゲットしといてください。チロス無料なんで、すいません、ちょっとお願いします、無料なので。マジ大事、無料かどうかマジで大事やんか。よろしくお願いします。また配信するときにチュロスください。じゃあ、ほんじゃ皆さんおやすみ、またね、明日も頑張りましょう、バイバイ。